この入り口を入ればすぐに四天王の部屋だ。手強いぞ。入ったらもう引き返せない。準備はええか。勇気を出して飛び込んでいけ。飛び込みます。はい、これでもう退路は立ちましたね。さあこっからまた退路を立ってからね、作戦会議だ。やってみようぜ。ようこそポケモンリーグへ。僕の名前は五木ひろし。世界を旅して回りエスパータイプの修行に明け暮れた。そしてようやく四天王の一人になったんだ。僕はもっと強くなる。ここで負けるわけにはいかない。俺も負けるわけにはいかないんだよ。薬物が切れそうなんだよこっちは。トゥートゥー、つば打つどうかな。ワンチャン飛ばしそうだけど、まあちょい残るぐらいかな。まあ翼で打つで。逆にこの最初のネイティオで回復薬使わせるっていうのは悪くないんじゃないか。まあ交換ですかね。まあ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 、仕切り直しだね。レベル高い方のネイティオに使われるよりかはいいと判断しましょうか。受け出しのなんちゃらが怖いな。トンボゲーリ、サイクル戦仕掛けてきたな。まあまあ一旦よしか。別にルジューラ、いやそれは多分無理。ルジューラは何事もなく倒せるわ。トンボでいいかな。さらばだ。こいつ一番弱いだろ。 OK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 。単純に回復の薬1個使わせただけになったから普通にうまいですね。全然悪い展開じゃないよ。ヤードラット星人、ヤドランはでも強いだろうな。本当はヤドランとかね、なんか放電とかでいければよかったんだろうけど。まさかヤドランに対して物理で殴り合うとはな。まあでもそれもしょうがないことだな。シザクロかな。いけ清原。こういう時に田口が働いてほしかったわ。あーちょい残るか。まあまあまあ、ド忘れ。あーいいね、優しいね五木くん。やっぱ大御所は違うな。演歌会の優しさがすごいわ。あ2匹目出てきた。2匹目出てきましたね、さっきと違って。まあどっちにしろ翼で打つか。もう結局これ清原頑張りゲーになっちゃってんな、申し訳ない。まあお盆の実でも相手から落とされる技ないだろう。ツバメゲーシ、いや絶対無理だと思うんだけど。そんな食らわないでしょ。急所危な。これ羽休め粘ったろうかな。なんかいつか急所当たりそうだしな。ちょっと一回羽休め無駄になっちゃったけど仕留めときます。なんか急所当たる気がする。死ぬのが一番まずいから今の僕の状況は。だったら試合終わった後にすごい傷使ってあげよう。回復薬は間に合ってるんで。まあ僕よく言ってますけど、あの関東ポケモンってこういう高速アタッカーみたいなイメージ強いやつでもう耐久力が高いやつが結構いるんですよね実は。あこのアヤピカきついな。通らなかったら回復の薬使うっていう手もあるか。自滅再起には多分1回は耐えるから回復の薬を使うという展開でも、でもその場合再起ね。まあ1回チャレンジしてみるか。チャレンジ1年生キヨ、大きいよ。やはりやはり薬物の後遺症はでかかったか。じゃあ1回目のアイテム使いますか。回復で、回復の薬はね状態異常も治せるんで混乱も治ります。トンボでいっか。へい、バシャショーン。オッケー、ナイス。だからお塩のレベルとかはうまく上げておきたかったよね。とりあえず1人目突破しました。次が今日かな。なぜかあの関東地方のね関地区ジムリーダーが四天王になってるという。これワンチャンマジ清原1人でいける気がしてきたな。いけんじゃねこれ。ここ突破したらマジいけちゃう気がするんだけど。それ甘すぎるか見積もりが。さあ行ってみよう。アリアドース、こんなやつ絶対一撃だろ。文句なしでいけるでし
ぶっちゃけさ、俺渡るさ、なんか渡るの海流を結構いろいろ言ってる人いると思うけど、渡るってさ、翼で打つ落とされる、元気の塊翼で打つ落とせるから、まあでも行くか、そのまま。ここ影分身かな、相手も翼で打つだと思うけど、 S 負けてますよね、さすがに。お、影分身か、闇のゲームが始まったな。はい、うん、終わりそうですね。言っていた通りの展開になったね。はい、まあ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 、でお盆発動して、これ回復圏内入ってるかな、はい、まあ一発与えるはず。はい、うーん、残念。まあまあ、でも予定通りですね、こうなるのはもう前提なんで。言っていた通りの展開にはなったね。受け出しの急所出ました、受け球。はい、当てる。ただこれ回復の癖入るもんな、多分。届け、あー、回復圏内。史上最悪のパターン。よう当ててるけどな、よう当ててるけど。お、3回も当てんの、すげえすげえ。それはノリピーが救うのか、まさか。素晴らしい、ノリピーが無理やり持っていってくれた。完全に終わりかけてたけど、これはでかいな。よかった、普段から薬物使っといて。普段から人がもう二重三重に見えてるから、影分身関係なかったわ。あぶねえ、あぶねえ。常用しておいてよかった薬物。これは当然噴煙でしょ。焼き払え、爆風。今の本当にでかいな、マジで。正直、まあ苦しいなとか思って、アイテム使いながらなんとかとか思ったけど、うまくいったな。ダッシュさすがに耐えるでしょ、さすがにまだ耐えるぞ。よしよし、急所率、はい、急所は痛いけど、まあしゃあない。これどうかな、タイプ1自身レベル的にちょい届かないか。いや、ノリピーなら、それでもノリピーなら、あー無理か。ほんとファクトリーでいつも見る光景じゃないか。まあまあ、ここ影、小さくなら1回なんで、当たる可能性は圧倒的に高い。当たるでしょう、オッケー。まあよしとしよう、ここまで当ててくれるんだったら当てる方が重要だと判断しよう。いや、ノリピ頑張ってるよ。でもどっちにしろ、モルフォン、これはもう翼で打つでいけると思いますけどね。よーしょ、OK、ナイス、オーケー。いや、これはほんとクロバットを突破したノリピー様様だったわ。あそこでだってね、アイテム使わされてとかの可能性あったもんね。ぶっちゃけこれ結構な奇跡が起こってるわ。すいません、じゃあ城都地方のチャンピオンになって方園に行きます。僕ちょっと先、ミシロタウンで待っててくれ。ジョートが離脱するわ。勝ったわ、もう。ミシロタウンで待っててくれ、みんな。すぐに行く。いい顔をしている。それでこそ戦うにふさわしい。行くぞ、ケイトとやら。俺たちのハイパーパワー、受けてみるがいい。うっ、ああ、いや、行けるぞ、これは。もう、ミシロタウンがちらついてるわ。いや、ほんと、マジで俺、クロバットベトベト絶対ハマると思ってたんだよな。あんな都合よく行くとはな。で、これ、レベル一つだけ上げて、清原行って、あ、オッケーオッケー、せっかくならいい。沢村は絶対行けるんだよな。まあ、さすがに飛んでほしいが、オッケー、ナイス。岩なだれを受けてもらって、いいよ。んで、キヨで決めると。シザクロでよかったな。ちょっと、ひよったな。オッケー。で、翼で打つで仕留めると。素晴らしい。うちのキヨノリピーのこのサイクルよ。ほんで、
沢村、沢村一輝は、沢村一輝は翼ですで絶対に飛ばせる自信がある。ごめん、キヨモが強すぎたわ、すいません、殿堂入りが見えました。要するに等倍急所と普通の抜群って同じだから、あ、オッケーオッケー、いけるんだ。いや、さすがに舐めすぎ、あやめちゃん舐めちゃいかん。ただトンボ一回では絶対落ちると思う。あやめちゃんの耐久力の高さは俺が一番知っている。ここで岩なだれ打たれたら最悪なんだよね。ちなみに一応これで、あの黒蝶かなんか格闘技だったら清原受け出しできておしまいかなと思ってんだけど、どうでしょう。岩なだれ打ったら相手マスターランクだわ。芝がマスターランクなわけねえわな、そりゃ所詮お前は二流だ。よし、受け球もなしで翼で打ってしまいだ。俺は行くと思うよ、さすがに。よし、 OK、 犠牲なしで済みましたね、一応。でもあんちゃん岩なだれ急所だったらゴロン落ちるかなとか思ったけど、全然大丈夫そうだったな。何も言う資格はない、次の部屋に進むがいい。よーし、これ勝ったわマジで。私四天王のカリン、あなたがケイトね。ふーん、なんか面白そうね。私が愛しているのは悪タイプのポコモン、なりふり構わぬ戦いを得意にしているの。どう、素敵でしょ。あなたで相手になるかしら。頑張って私を楽しませてほしいものね。じゃ始めましょう。てっつてっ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 て。でも俺、渡るに負けて終わるっていうパターンなんかな。まあまあ、ここはじゃあ翼当ててしざくら当てておしまいにしよう。言って一発しか、はい、もういつも一回で外すな。はい、あと一回当てればいける。いや怖えな。いやでもまだ有利だろ。ノリピーを当てたぞ清原。ノリピーを当ててくれた。お前はどうだ清原。カキーン打った、ホームラン出ました。高卒ルーキー31本のホームラン。いやでもどうかな、翼で打つでワンチャン飛びそうなんだよな、ヘルガーの耐久力。僕ヘルガーをめちゃくちゃ好きなポケモンなんで、こいつの耐久のなさは知ってんだよな。これでも落ちそうなんだよな。翼が135だから、あ、まあ、ちょい届いてないか、さすがに。本当にギリ残りぐらいかな。トンボが105だから、まあ本当に絶妙に乱数でちょい届かないぐらいかな。で、オープン発動ね。一積み悪の波動ぐらい耐えるでしょ。ストライク舐めんなよ。ただ、受け出しのなんちゃらやめてくれ。よしよしよし。で、上から翼でおしまいだもん。そんなに問題ねえわ。いい、オッケー、ナイス。まあ、どっちにしろ草技だろ、ここ。はい、これでロックできたから、次のターンも絶対花びらの前でしょ。ここで羽休めを入れるという作戦いかがでしょうか。いかがでしょうか。君は悪タイプではないんだよな。 OK、 こんだけ HP あれば上等でしょ。ほんでゲンガーね、これいったな。落ちるでしょだって。あ、落ちないんだ。裏見てお前、笑ってま、笑ってま、裏見て、裏見てお前 PP 削ろうとしてお前、お前裏見てお前今更やったって関係ありませんから。お、粘ってくるか。よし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 。だから相手が優しいな、四天王が。ふーん、やるじゃない、そういうの素敵よ。よっしゃ、来たぜ、渡る。好きなポケモンで勝てるように頑張るべき。はいはい、名言ね。もう何回も聞いたわ。さあ、渡る戦だ。ここだよな。いや、まあでも、行ってみるか。行ってみましょう。待っていたよ、ケイトちゃん。君の実力なら、いずれここまで来ることは分かっていた。何も言うことはない。ただどちらが強いか戦って決めるだけ。最強のトレーナーとしてリーグチャンピオンとして
ドラゴン使いの渡る、いざ参る。集中。いやでもいけると思う。こんだけ清原が強かったらいける。いや BGM すごいな、久々に聞いたわ。うわいいな、うわ BGM マジ久々に聞いたな。なんだかんだ超シリーズ以来だもんな。いやあれか、罰ゲーム以来か。Nリーグ2019シーズンの罰ゲーム以来かな。まあまあトンボ帰りから入りますかね。勝て、まあお塩いきますか。ギャラドスで回復の薬使わせたいけどな。これ何回使うんだろう、氷の牙。これ耐えると思うんだよな、熱い脂肪で。え、そんな耐えるの。満タンすらいらなかったんだけど。あ、そう、それそんな食らわないでしょ。弱っ、これいったな。これで回復圏内とか入ったら、あらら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 、うますぎる。うまいだろこれ普通に。レベル上がった、バブル光線。お塩かわいいなお前は。お前は今さらバブル光線って、お前は全て秘伝技で埋まってるんだよ。今さらバブル光線ってお前。ノリピここだ、頼むぞ。噛み砕くだったらそんな、いやどうやろうな、 B ダウンなければいけるけど、噛み砕くはね別にひるみ技ではないからこっちは絶対動けるんだよな。ただうわー、 B ダウン引いちゃった、言わなきゃよかった、当てて。これちょい残るよな。あー、これで回復か。うわー、今の B ダウン痛いか。でもここで3回目が、当てろ、よし。ただ落ちないよな、ノリピー頼む、押し込め、ノリピー、あーい、うまい、よう行ったな。よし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 、行ったね、これ行ったね、勝った。帰る、翼です。ちょっと一回このダメージを見てみたい、どんぐらい入るか。どんぐらい入るのこれ。トンボ一回挟めばいけそうやな。なるほどね、オッケーオッケー、ダメ感、ダメ感というかこれで分かった。トンボ挟めばいけそうやな。うん、下からトンボ狙います。吹雪、はい、絶対耐えると思うけどな一回は。だからここ動いてくれたら結局いい形にはなるんだよな。動いて、ぬーくー、相変わらず麻痺は苦手やな。1回目のアイテム使います。はい、1回目のアイテム使います。あー、トンボ入りゃいけたな。だからむしろ初手トンボ打った方が良かったか。でもダメージが分かんなかったからしょうがないよな。翼打つとダメージも見とかないと分からんしな。はい、これで翼圏内でしょ。おそらく吹雪だよな。ここドラゴンダイブ、これでも HP 残せるな。というか生贄を取っとかないといけないから俺は。よう当たんな。まあでもこれは絶対耐えるから、よし。で翼、いやもう清原の HP あんま関係ないっちゃ関係ないからな、どうせ江戸転生する予定だから。これリザードンがきちい、正直。いや来るか、海竜はなんとかなりそうだけど、リザードンがさすがにやべえな。これリザードン田口の奇跡の電磁波あるかな。田口ここに電磁波入れるかどうかすげえかかってるぞお前に。まさかこんなところで役目が来るとはな。田口お前がカトゥーンに戻る時は来た。
頼むぞ頼むぞ、静電気止めぞ、一応頼む。延期バー、いや静電気もあるから、田口は耐える、田口よーし、よくひるまんかったな。ナリパンの方が入るかな、相手まひってくんねえかな。閉めろ閉めろ、えいお互い様です。じゃあ次は電気ショックで、俺だってまひったんだから。ああ同じぐらいだな、本当に本当に同じぐらいやな。行くぜ清原、これ落ちなかったのも最悪だけど、よし、 OK、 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 よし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 。で、あとはこの海竜とのガチンコバトルだ。あれでもきついのかこれ、どっちにしろ。いやでもトンボだな、多分トンボだな。生贄が足りんかこれ、だからマッキー死んだ方がいいのか。避けろ、まあまあよう当たんなお前。翼で落とすレベル50のやつ対、あれ1個足りない、一旦間に合わないとか。いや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 、このターン避けりゃいいんだよな、要するにこのターン避ければ間に合うよな。急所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 だ、よいよ、うわめっちゃ当たる。で江戸転するよね当然。でまあノリピーはおそらく死ぬよなこれ。かせ、めっちゃ当たるんだけど、何こいつ、頼む清原救え。これは落とすよな、よし。で俺は1回、あと1回だけ土転生できるから、だからここは絶対翼で打つを打たないといけないよね、このターンは何があっても。ででもさ、相手の攻撃1回耐えれば勝ちだよな。でも相手回復アイテム余ってんだよな、だから絶妙にダメージ調整が必要になる。あの相手回復の薬多分まだ残ってるから、俺が翼翼とかであの回復圏内に入れちゃったら負けなんだよな、要するに。うわこれは絶妙に間に合うか、翼で打つとお盆のダメージ的に、だから翼半分いかないぐらいでしょ。で次の翼でオボン発動して、うわどうやろうこれ、キシュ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 、いやそれ絶対耐えると思うけど、にしてもよう当たんな本当に。いやこれ耐えるはず、耐えるはず、よし。えこれ翼プラスオボンでいけてんのかな。ここトンボしは絶対ダメだもんね、ここトンボしたらオーボンで負けだよね。でこのターン激引の可能性あるもんね。待てよ、ここでトンボは絶対ダメだもんね、ここ大文字打ってるならトンボで勝ちだけど、激引とかの可能性があるから絶対トンボはダメだから、翼打って翼打ってオーボンで翼で落ちるな勝ちだもんね。いけるよなこれで、多分これでいったと思う。一応急所でオーブン発動、これ次で落ちれば勝ちだもんね。落ちるだろ多分、めっちゃ当たる、落ちるよな、変な乱数じゃない限り。半分近く入ってたもんね、さすがにどんだけ乱数変なこと起こっても。でラストの江戸転生だ、いやいったと思うけど、さすがに落ちるだろどう考えたって。よしよしよし、やば十分、激凛強っ、清原ラストはお前だ、お前が決めろ。
いきます。絶ポケモンセンター禁止マラソン譲渡編、キヨ決めてくれ。落ちるよね、届くでしょ。やったー、しゃぶねー、カツカツやないか。よし、よかった、間に合ったか。いや、塊を3個ちゃんと残したのでかかった。だから拾うアイテム、塊拾ったのもでかいし、道中残したのもでかかったんだ。まあ今のだったら一応かけらでもよかったわけだけどな、最後の一発打てりゃいいわけだから。まあとはいってもやっぱ塊を3つこの渡るまで取っておけたっていうのは、それが良かったのか。いけた、危ねえ。てかぶっちゃギャラドスへの急所もでかかった気がする、こうなってくると。ギャラドスに俺急所ぶち合ってるからね、初手から。うわ、危なかった。やっぱ清原だったわ。いけちゃったわ。なんやかんやですいません。冒頭テイク12は行くとか言ってましたけど、いけました。これがやっぱ生放送パワーってやつだよな。正直相当うまくいってるからな、これ。いけたな、終わっちゃったな。うわ、すげえ。あ、わからんもんやね。まあ、ただ、清原が本当に一人で頑張ってくれたのもあるけど、まあ、でも他のみんなもだいぶ、その江戸転生のための道具として、うまくハマってくれたな。塊の、だから、拾うアイテム、例えば、アメアメとかにしたらダメだったかもね。下手すりゃ。あ、まあでもそれもさっき言ったように、かけらで一応間に合ってるとは思うけど、ちゃんと塊の、アイテム枠を取っておけた、そしてそもそもそのアイテムを取っておけたっていう、いやーよかった、危なかった。チンチンポコチン、ということで殿堂入りです、おめでとう。清原ありがとう、自然公園で出会ったんだよお前は、本当にすごかった。そして爆風ピエール滝、ギリギリ進化間に合いました。36、ありがとう。そしてゴロン、いやこの活躍もでかかった。クロバットの突破素晴らしかったね。ノリピありがとう。そして、マリルリ押しを、なんとレベル19でね、ギャラドスの氷の牙余裕で耐えるっていう、素晴らしかった、ありがとう。さあそしてマッキートゲチック、まあこれもね、ちょっと使い方下手だったな。俺が、監督が下手だったけどよく頑張ってくれた。そして電流田口、電磁波だね、リザードへの電磁波素晴らしかった。いやみんな活躍したな、なんだかんだで。うわこれはスクショタイムですわ。あ、スパチャ、ありがとうございます。かっこいい、 いいメンバーだね。ちょっとあれだな、爆風の顔が主人公にかぶっちゃってるけど、いいね、なんかバランスいいね。集合写真のこれ大体ね、なんかその使うポケモンによってはね、いやお前前に来るんかいみたいな、いや顔かぶってるわみたいなのあるけど、今回いいね、ちょっと爆風の顔だけ若干かぶってるけど、みんなしっかりいい顔見えてるし、うん、よかったんじゃないかな。いい写真だなこれ、これ卒業アルバム載るな、素晴らしいパーティーだ。